はい、どうも、こんにちは。今回またね、ヘビーレイン、心のきしむとき続きからやっていこうかなと思います。前回は、結構期間空けちゃったんだけど、確か、探偵のじいちゃんが最後、あれだったんだよ。なんて言えばいいんだろう。もう正直めっちゃ忘れてんの。めっちゃ忘れてるからあれなんだけど、探偵のじいちゃんが急に怪しくなったっていうね、最終的に。あそこの、クラブで、FBI と揉めた、ガタイのいいやつも、他、全部 そう、探偵と会った、もう名前忘れちゃった。ごめんなさい。だってあの探偵が怪しいってところで、この駆けつけたんだ、多分この女が。ごめんなさい。探偵と女と FBI と E さんでお届けします。ヘビーレイン、心のきしむときやっていきましょう。怖くね？なんか、めっちゃ震えてるけど。震えてるときいいことないんだって、ヘビーレインって。お、知ってっからな。いやー、きつい。体が覚えててくれた。でも、自殺してる可能性あんな。火つけたし。二酸化炭素中毒じゃないの？折り紙殺人鬼の家。ショーンの居場所がわかるものがあるはず。部屋を順番に探して、何か手がかりがあるはずよ。燃やしてたんだよな、手がかり。マジで折り紙殺人鬼あの人の。マジで、でも全部繋がんのよ、情報的には。バカ野郎。雑にしてんだよ。もうここでも全部燃やしてたからな。これやっぱ、ここ行くのはやっぱ握手か。燃やしてたもんな。急げだったよな、確かもう一つの。これコートじゃない、普通に。警官の制服、そうやって安心させたのね。だから子ああ。供がついてったのよ。警官の格好をしてたから。何これ。え？隠し部屋か？よう気づいたな。うわっ。シェルビーがいつ戻ってもおかしくないわ。見つけちゃった。ここで被害者の胸に残した蘭を再ショーン、あいつショーンが溺れるのをずっと見てたのね。井戸かしら。雨が溜まってる。雨水でゆっくり殺してたのね。パスワードがいるんだわ。やめらん、ジョン、お、ジョン。正か。ラン。マックス。マックス何？マックス。マックスなんだっけ？こいつの思考をイメージして、子供時代に関係があるはずよ。子供の時の折り紙の犬の名前は何だっああ、マた？ックスだ。マックスです。そうよ。マックス、ジョンが小さい頃に折り紙の犬につけた名そっか、前だマッわ。クス、それか、ごめん、期間空けちゃってこっれ何から。かしら。後ろ怖えって。住所、ショーンがいる場所に違いないわ。急いで、グズグズしてる場合じゃないわ。マジで犯人なの、探偵が。嘘だろ。俺の秘密を知っちまったか。おしまいよ、スコット。
息子を助ける父親を探すためだけに子供たちを殺したの。黙れ。お前に何がわかる。子供はあと一人、まだ間に合うかもしれないわ。ショーンを解放して、父親ができなかったことをするの。シェルビー、そこへ入る。そう長いこと空気が持たないわ。持って数分ね。何これ、めちゃくちゃ出てくんじゃん。あ、彼ぞと関係ないんかーい。へっ、まあ、あかねえだろこれは多分。まあ、とりあえず人通りやったな。人通り。あ、なにこれ。あ、なんか、えい、はい、はい。あー、立ち悪、趣味悪。え、開けれる。でもこれ、あ、あれかな、軽い壁に。違う、もう、あ、もう、アナログスティック動かしづらいって、ここ軽かったよな、音。軽かった、ここ軽かったもん、音が。いける？バレてそうだけどな。ああ、そこまでやってんの、シェルビーさん。よくないよ、シェルビーさん。住所でも覚えてんのかな、ちゃんと。ちゃ、そのあれ言って、反復グドビー。ちゃ。え、いけ。いや、待って、ミスター、違う、そんな急に来ると思わんかったわ。徹底してんな。引火しないでも、それハンカチ欲しい。いや、これで一応すれば死ぬわ。もう一度考えるんだ。違う、これいいって。じゃあ考えるから。考えるって。怖っ。あ、これ扉いけるんじゃない。どっちから来たっけ。でも俺、そもそも、ああここか。いや、じゃあごめん、雑に言っちゃった。ごめん、すげえ雑に言っちゃった。ごめんね。どこ道。カメラアングル頑張ってね。何、いや、これおとなしく入り口から行った方がよかったかな。はい、飛びつる感じか。じゃ、ごめんって。なんかもう指が反応しねえもん。寿司と腕が、あ、はい。え、こっちのこと入り口閉まってる。徹底してやがる、こいつ。こっちでもいいよ。あー、もういけない。ああ、もう無理じゃん。頑張って。いや、ここ
あっちゃあ、そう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 。あれなんかちょっと薄いぞ。あー、ちょっとアンテナも好きだね。まだマシなとこに来た。何があったの？え、とりあえず避難って感じ？バカバカ、何やってんだろう、何やってんだろう、遊んでんじゃん。あ、爆発を防げる場所ってこと？まあ冷蔵庫の方がいいんじゃないの。耐えれっかな。急に止まったの車、今すげえ止まり方した。冷蔵庫でよかったかな。冷蔵庫で耐えれるかな。あ、耐えると。吸って酸素。危な。とりあえずよかった。冷蔵庫選んでよかった。ジェイデン電話。ジェイデン、居場所は分かった。 FBI 捜査官ジェイデンに電話しよう。信用できるのは彼だけ。ああ、そういうこと。ジェイデンってあいつか。まあそうかなと思ったけど、なんて書いてる。ああ、戻れるのか。イーサンじゃない、やっぱやっぱイーサンの方がやっぱ魂あるからさ。本当か、今から行くよって言うよ多分イーサンなら。もしもし、イーサン、マディソンよ。ショーンの居場所が分かったわ。セオドア・ルーズベルトロード852番地よ。彼は生きてるわ。まだ間に合うのよ。すぐに向かう。そうだね、やっぱイーサンはやっぱ気をつけて。イーサン、違うんだよ。犯人がいるかもしれない。誰にも俺の邪魔はさせない。ジェイデンはさ、ジェイデンにも電話しとこう。じゃあもうジェイデンにも電話しようぜ。ジェイデンにも電話しようぜ。なあ、なぜ一つしか選ばせない。なぜ。ただね、まあ、ジェイデンあれだったんだよ。前回の終わりの方でなんかもう俺には無理だっつってなんかうつ病になってたから。そうそうだからやめたのよ、まあ、俺には無理だってうつ病になってたから。イーさんはね、むしろなんかこうハングリー精神豊富だから、まあ、かけたら行くだろうっていう。あ、ショーン、かわいい。一応でも来ることは来るからな、イーさんと俺、女、直接対決か。ジェイデンとの、ジェイデンじゃねえわ。Push this way. そんな分かりやすいことあるか。 Push this way をプッシュすることあるか。あっ、奥のやつは少ないわ普通に。ショーン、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 聞こえるか。あっ、まだいいでしょ。ショーン頑張るから俺。クソ、目の前で死ぬのは見せたくない。鉄格子、鉄格子を開けないと。何か探すんだ、早く。登れる、これマスか。止まっちゃった。イーサン、そこ止まっちゃうんだ。ショーン、今出してやるからな。あ、これいい棒あったな。じゃあ、あの女も来てくんねえか、警察なあ。テコの原理、テコの原理。ああ、ショーン、ああ開いた、開いたぞ。開くのかい。ショーン、ショーン、目つぶっちゃってる、大丈夫。でもあいつだよな、俺が手差し伸べた時は。
い。間に合った？間に合った？間に合った？これ間に合った？ショーン、なんてことも返事をしてくれ。間に合ってない？死なないでくれ、お願いだ。息を。いやちょっと一回やっぱ息をするんだ。いやちょっと待ってよ、ショーン。ショーン、起きて。あ、死なないでくれ、お願いだ、ショーン。俺を置いていかないでくれ。ショーン、生きとるやないか、あんた。あんた生きとるやないかい。ショーン、あんた生きとるやないかい。おいおい、もうダメかと思ったよ。そういう、そういうので用意してたわ。ショーン、あったかいとこ行こうよ、とりあえず冷え切ってっから。リーさん、ありがとう、マディソン。君が住所を見つけらなければ、ショーンは今頃。犯人が分かったの、イーサン。無実を証明できるわ。おめでとう、イーサン。ああ、合格だ。君はまさしく俺が何年も探し続けた父親だ。息子を助けるために命を投げ出すことのできる父親だ。望みは叶っただろ。試練はクリアした。いや、マジでお前かよって感じなんだけど。これで終わりだ。残念だが、それは無理だ。君のお友達が秘密を知ってしまってね。残りの人生を牢屋で過ごす気はない。二人とも死んでもらわなければ。ジェイレンでもうつ病なんだよな。悪いな、君は尊敬に値。これジェイレンルート成功しなかったからかな。めちゃくちゃ打ちやすい的じゃん。上りモーション入ってるときは打てるよ。これもう FBI 次第だったのかな。これ FBI 次第ではみんな生きてたのかな。これ FBI 次第だったのかな。うわー、マジか。全然打たねえじゃん。全然打た、遊んでるよこいつ。打てるだろう、打てよ。押したよ丸今。あ、リロードしちゃった。じゃあリロードでもないわ。FBI だったのかな。いや絶対 FBI 次第だったじゃん。イーサン生きてたじゃん。じゃあやり直すか。でも FBI のやつなんか分かんなかったんだよな、普通に。どっからやり直せばいいか分かんないんだよな。一応多分最後のやつで行けはすんだろうけど、俺悪い選択しなかったと思うんだよな。普通に時間使いすぎたからかな。
どうすんの。怖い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 、ホラーじゃん。いや入ってこいよ。てか強っ。お互いバカだな。なんでそんな、なんでそんなリスクあるとこ行くの。お互いバカだな。兄さん、顔かっけえ。え、死んだふりできたのお前。お前死んだふりうまっ。今朝は嬉しいニュースをお届けします。4日以上前から行方不明となっていたショーン・マーズ君の発見が発表されました。あ、トリー獲得した。いっぱい。ショーン君は折り紙殺人鬼により井戸の中に閉じ込められていたとのことです。この事件の解決の裏には警察に犯人の嫌疑をかけられていたイーサン・マーズ氏の勇敢な行動があったことを忘れてはなりません。やっと伝わってる。疑いもなく彼の勇気が殺人鬼の計画を阻止し救出を実現させたのです。音楽もいいね。マーズ氏に公式に謝罪しました。本日のトップニュースです。警察により折り紙殺人鬼と思われる男性の身元が特定されました。疑われなかったな結局。スコット・シェルビー48歳は元警部補で犠牲者の遺族に調査を依頼された私立探偵だと名乗っていたそうです。名乗っていたんだ。シェルビーは大規模な捜査の最中に死亡しましたが詳細についてはまだ公表されていません。え、じゃあ探偵でもなかったのかな。え、友達の友達が特別に紹介してくれたところだ。友達を友達で。俺たちの家だ。え、広っ。バランス悪っ。いや、バランス悪っ。めっちゃ広くていい家だけどバランス悪っ。ねえパパ、僕の部屋を見つけたよ。リビング広すぎだろ。で、どう思う。元気になった、イーサン。完璧よ、イーサン。結ばれるんだ。私たち事件を忘れるのね。普通の日常を過ごして、そしてある日全部ただの悪い夢になるんだわ。幸せになる権利をつかんだのね、私たち。繋がってんだな。でも今回さ、その探偵が犯人だったりとかさしてさ、でこの女はさねえ、結ばれるわけでしょ、ショーンと。ショーンじゃねえわ。兄さんと。繋がってんだな。FBI もうつ病なんなかったら。本当によく考えた上でのことかね、ノーマン。君は善と有望だというのに、とても残念だな。お言葉ですが、ボス。あ、生きてた、お前。もう決めたことです。元気だった。しばらくは普通の生活を送ってみたいんです。ここのところ、いろんなことに深く関わりすぎた。距離を置きたいんです。少しの間。いつか FBI に戻ってくる気は？わかりません。約束はできません。ああ、びっくりした。返すんだね。危な。ARI は持って行っていいんだぞ。それはオフラインになる。新しいモデルが来るからな。これはお返しした方がいいと思います。これに頼りすぎるところがありますし、必要ありませんから。
現実では。え？次にしたまえ。探し物が見つかるよう祈ってるよ、ノーマン。ありがとうございます。頼りすぎちゃった俺が ARI に。今そういうことかな。びっくりしても俺、ボス撃つのかと思った。危な。あ、ジョン・シェパード。生きてんじゃないの、実はまだ。いや、まあ、生きてないか。あ、シルビーって書いてる。シェルビーか。あ、ちゃんと墓作られてるぞ。身元不明だろお前。そっか、だからプレイヤーが操作したキャラをさ、あれなのかな。だってさ、一応イーさんとさ、女が来て、次 FBI だったじゃん。はい、はいはい、なんだ、どうした、どうした。あー、エンディングか。あ、売ったバージョンね。というか、急に英語じゃん。あと急にエンディング入ってから準備できなかった。いやでもさ、なんかごめん、あの普通のエンドロールじゃねえからさ、ほんと喋ろうと思ったけど、なんか喋るべきか今迷ってんだけど。いやー、終わったな。とりあえずは、いや終わったなっていうか、やっぱね、一番最初の感想はとりあえず犯人操作させてるのはマジで斬新だった。全然気づかなかった、申し訳ないけど。疑いもしなかった、あいつが、まあ、この中に犯人がいるとも思わなかったし、ましてや今んとこね、一番いい人だったさ、探偵が犯人だったっていうのがやっぱ一番意外だったわ。それが一番意外、とにかく。いやマジで、ゲームとしてもね、やっぱね、なんだろうな、まあ、普通に楽しかったわ。ただちょっとそのやっぱ、そもそもこれがさ、ゲーム的な話すれば、あくまでこれプレオ版移植されただけだからさ、まあ、グラフィックとか操作感はさ、まあ仕方ないじゃん、それは。言っても俺、あのシルビーのさ、墓がさ、2011年だったから、多分、そんぐらいに発売されてんのよ、ヘビーレイン自体は。そう考えたらさ、まあいいじゃん、動作性とかさ、まあ、グラフィックはまあしゃあないなっていうところで、まあ、そこ目つぶって、るじゃん。そしたらもうね、ないよ、特に言うことは。うん、まあ、その時代的にしゃあないなってことで目つぶったら、もうストーリーはとにかくね、特になかったかな。その、まあ、試練もさ、なんて言うんだろう、いやこう言っちゃったんか俺も頭おかしいやつになっちゃうけど、まあ、ちょうどよく狂気じみてて、まあ、その指を切るやつとかさ、まあ、カーリン様あれだったけど、指切るやつとか源泉とかさ、ちょうどなんかこうえぐいやん、ちょうどえぐい試練でさ、こっちもハラハラさせられたしさ。で、あと他のやつだったら何があるんだろう。 FBI も FBI で、まあ、ARI 楽しかったし、普通に、まあ、ストーリーか、ストーリー的な話するとそうだな。とりあえず、まあ、試練は良かったなって、試練は良かったなってのと、やっぱそのデトロイトでもそうだったけど、まあ、各キャラがつながるってのがやっぱいいよね、この会社が作るゲームっていうかさ。やっぱ最終的にこの各キャラが本当は多分ね、 FBI も助けに来るストーリーもあったんだよ、多分ルートとして。結局 FBI は来なかったけど、なんかうつ病になったから最後に、俺はもうダメだーっつって、どうすればよかったんだろうな。
で最後の最後にやっぱみんなつながるっていうのはやっぱ俺もで、まあ、デトロイトやった後だからまたなんかこうぐちゃぐちゃしてんだけどよかったし、あとあれだな、アクションが結構むずいってことだなこれだってあれだからね、これより一個上の難易度あるからな。何これ何これ、すごいんだけど何これ、一個上難易度があるんだけど、一個上難易度はマジでやばいと思う。普通に見ててわかるでしょ、これ普通の難易度でこれだからさ、相当むずいぞ多分。まあでも本当になんかやっぱキャラのつながりとなんかの試練のこのエグさと、やっぱり一番はやっぱりまさか俺が操作してたやつが犯人だったかっていう。しかもこのそのシェルビーさん、俺は見てたわけじゃん、あの兄弟でさ、そのなんか弟、兄ちゃんか弟かなんかさ、あの川にはまってさ、川ってかまあ排水溝みたいなとこにはまって抜け出せなくなったみたいなシーンあったじゃん。でまさかあれがシェルビーさんだったと思わなかったし、まさかだよな、ほんとまさかまさか、最後の最後にシェルビーが急に犯人としての姿をね、あそこ秘密の部屋を見ればさ、ランはあって折り紙はあってっていう今まで調べてきたことがさ全部繋がって、で女でさ行った病院の、まあ、言ってるあいつのお母さんか、あいつのお母さんの話の中でこれまたピースが繋がって、それが一番やりがいだったかな。ずっとやっぱ御曹司がさ怪しいと思っててさ、まあ、俺も正直内心そうはないだろうと思ってたけどね、一番怪しそうなやつ怪しくないからさ大体だから、まあ、とはいえよ、あそこ FBI と殴り合ったあの巨漢がまさかシェルビーだったとも思わなかったし、疑いもしなかった、まあ、とにかくそこかな一番すげえ最近の話になっちゃうけど、やっぱそこかな一番、そこのやっぱ犯人ってとこと、まあ、キャラがつながるってとこと、試練が難しい、試練のなんかこの作り、要素のえぐいやつ思いつくなっていうラインぐらいかな。やっぱちょっと長いなちょっと長いんだよなエンドロール、まあそれだけ関わってる人がいるってことなのかな。まあでもね、あれかな、まさか、まあいろんな国で売られてるからな、いろんな、ほらもうソニーコンピューターエンターテイメントジャパンアジアって書いてる、これ各国回ってんじゃん多分。まあでもね、面白かったです普通に、まあさ、ある程度やっぱさ流し入れてるゲームだから、流し入れてるゲームをやっぱ一応やろうと思ってるからさ、もう俺がやったことない昔のね、基本的には最近のってよりはっていう感じでチョイスしてんだけど、いやーっていう感じ、やっぱでもよく言えばほんとプレフォー版として、まあ、新作じゃないけど、まあその新作がある意味デトロイトだったんだけど、多分会社も一緒だから、ある種新作はデトロイト的なとこはあったといえど、もうプレフォー版でもう一回やりたいよね。だからこの会社が作ってるゲームやりたいよねっていうまた出してほしいな。なんか制作めちゃくちゃかかってるけどさ、デトロイトの背景とかさ見たらわかるんだけど、このエクストラでさ、折り紙の箱、あ日付バレるな、えぐいえぐい。これエピローグってさ、これ一緒のやつ、まあ いや一緒だよな。一緒かな。一緒だな。ごめんなさい、一緒です。まあでもとりあえず、まあ、語ることは語ったか。なんかね、すごい、なんて言うんだろう。なんて言うんだろうな。あ、じゃあデトロイト一緒にあれするか。一番好きなキャラ。一番好きなキャラはね、いや、シェルビー好きだったんだけどな。
って思わせるんだろうな、制作側は。やってて一番好きになりそうなシルビーが実は犯人でしたって、それは狙いなのかもしんないけど、まあ、総括、最初から最後までやって総括としては一番好きなキャラやっぱりイーサンかなと。紆余曲折ありましたけど、振り返ってみれば一番最初幸せな家庭で始まったのもイーサンでした。でそっからね、まあいろいろあったよ。で最終的にまた幸せな家庭になって、まあっていうよりもやっぱそのやっぱキャラ的なするとね、やっぱイーサンかな。うん。ってなところで、まあ、特に悪いと思うところもなかったわ。ナイサーまでやって感じかもしんないけど、だからこそなんかこうあんまり語ることないよ。逆にこここうした方が良かったなってのも特にないからさ、もうグラフィックと動作性はしゃあないじゃん。目つむるしかないじゃん。2011年とかだってこれ発売されたの、まあ、そこ目つぶっちゃったらもうないよ。もういいとこしかないもんだってストーリー面白かった、まあ、キャラの個性良かった、度肝を抜かれた、試練が結構エグかった、まあ以上ですね。はい、じゃあまたなところで、ヘビーレーン、心のくしむとき、ゲーム実況プレイ、これで終わろうかなと思うわ。じゃあ、ありがとうございました。